そうですか。あ、じゃあ今日とか交換やれてる時間ありますかね。どうですか。いつ頃だったら、いつ頃、じゃあちょっととりあえず、もうちょっとしたら、この車行って、ちょっとバッテリーつないでみて、つなぎし、かかり次第持っていかせてもらいますんで。